吉田さん、あるビール開発会社の部長の苦悩。あのプロジェクト X って番組すごくいいですよね。あのいろんなこう企業がしのぎを削って技術開発をしてですね、夜も寝ずに、そして家にも帰らずに、家族にはあなた会社人間ねとか、パパ今度の日曜日遊んでくれるって言ったじゃないかみたいなのを振りほどいて、徹夜勤務したり会社に泊まり込みをして、一つのね、例えば VHS のビデオデッキを作るとか、家庭用のなんかこう洗濯機とか超小型のこういう風な便利なやつを作るとかね、もう様々やってきたと思うんですよ。で、そういった姿っていわゆる企業戦士、テクノロジーに向かって立ち向かう新しい時代を作っていく、まさに戦士そのものだったんじゃないかなと思うんですよ。もちろんね、銃や刀を電卓に持ち替えて、カバンに持ち替えて、ボールペンやメモ帳に持ち替えて、そこではテクノロジーを発展させるというね、人類をもっともっと豊かにしたいという、そういった汗と涙があったんじゃないかなと思うんですよ。いやー、プロジェクト X いい番組でしたね。あの中島みゆきさんの歌とともに、まあ、いろんなねスーツのサラリーマンがこうやってね現れては消えていくところとか、かっこいいですよね。あれはサラリーマンやっていてすごく胸躍る瞬間だったんじゃないかなと思うんですよ。で、日曜日の夜には明日から会社かと思ったら、半沢直樹とかが始まってね、サラリーマンを本当に褒めたたえるような、サラリーマンはかっこいいんだみたいな、そんな番組がモチベーション上げてくれて、また月曜日からのブラックロードにね立ち向かっていけるみたいな。その中で、あのあるビール会社のね苦悩があったんですよ。それはなんかドライビールっていうのがあるじゃないですか。今ではもうどんな会社もドライビールって出してると思いますけども、あのドライのね辛口のビールを出すことについてものすごくね猛批判があったらしいんですよ。で、最初会社の中でドライビールの試作品を作った時にむちゃくちゃね社内で叩かれて、それでもくじけずに、いやこれからはドライの時代が来るんだ、このドライというね銘柄に多くの人が寄り添っていってね、でこれで一日の疲れを癒して明日から頑張るぞって、夏はやっぱりドライだなみたいになってくるんだ、そして他の会社もドライっていう商品どんどん加えていくんだみたいな信じてやっていったんですよ。で、それこそね家にも帰らずにクタクタになりながら38度9度の熱も押しながらね、その開発部長はやってたらしいんですよ。で、部下も徹夜に付き合わされて、部長ばっかりあんなことやってやってらんないよねみたいな反発とかあってね、社内でも揉めながら、それでも部長は最後までやり遂げて、その結果反発があったあの社員部下とかね、それからずっと倫理書を出さなかった上司とかにも認められて、お前よくやったな、この味だよ、これがこれからの日本をビールを背負って立つよ、世界中に広がるぞとか言って、ありがとうございますありがとうございますみたいなね。で、ずっと冷たくしていた家族ね、まあ、冷たくしたって言ってもやっぱり家に帰れなかったわけですよ。で、家族もあなたよくやったわねみたいな感じで奥さんにもねあのすごく評価されて、子供たちもパパずっと遊んでもらえなかったけども本当にすごいことやったんだねみたいなね、本当に褒めたたえられて、やったーみたいな感じで部長はね大喜びで、大好きな久しぶりね、半年ぶりぐらいに大好きなテレビを見たらしいんですよ。そしたらその中では自分の好きなねその巨人があったんですよね、あの野球の巨人が優勝した瞬間だったらしいんですよ。で、あ、ドライビールを完成させて営業成績も伸びてね、会社の中では金プーとか昇進も約束されて、俺やっと本当にサラリーマンやっててよかったなと思って、その自分がね自分の子供のように大事に大事に育ってきたドライビールを飲みながら優勝した巨人のその瞬間を見てたらしいんですよ。そしたら巨人がねビールかけとか始めたんですよ、うわーみたいな感じで。そしたら自分から開発したビールがうわーってなってて、なんかもうそれ以来もう野球を見るのが嫌になって言ってましたね。こんな戦いがあるんですね。本当の戦いはこれからだ。